子供の頃はかさぶたを剥がしてしまい余計に傷口を広げていたヘビ屋のひろあきです。今日は驚くとボールのように丸々習性を持つボールパイソンというヘビの脱皮不全について少しお話をしたいと思います。2匹のボールパイソンに共演していただいています。どうした？反対、カメラは反対よ。こっちちょっと脱皮前で落ち着かない様子ですが、まず見ていただきたいのはこちら。はい、ボールパイソンはですね1ヶ月に1回ぐらい脱皮をします。これぐらいのサイズだと。でアダルトになっていくと脱皮の周期っていうのも長くなっていくんですが、脱皮前になると本来黒い部分が少しくすんだり目が白濁したりします。グレーになってねちょっと白く濁ったりします。これは体と鱗の間に分泌液をこう今流していて脱皮しやすくしている状態ですね。これヘビを飼っている人にはおなじみ、脱皮前ってやつです。脱皮前パイソンでですね、この状態になってから数日すると一回なぜか体の色が普通に戻って、そこから一気にブンと脱皮をしていくんですが、稀にですね脱皮に失敗してしまうことがあります。脱皮不全という状態ですね。なんで脱皮不全になるかというと、それはいろんな理由があるんですけど、例えば脱皮中にハンドリングをしてストレスがかかってしまった、ごめんね、こういう状態ですね。あとは十分な水分を摂取していなかったので脱皮不全になってしまった、水の分泌ができないわけですよね、水分摂取がないと。あるいは環境の湿度が低すぎて乾燥してしまい脱皮が十分にできなかったなどなど理由があります。脱皮不全になったらどうすればいいかというと、基本的には取ってあげる方がいいんです。古いものがこびりついている状態だと、気持ちよくもないだろうし皮膚呼吸もしにくいと思いますので、基本的には温浴といってお風呂に少し入れてあげて、古い殻をふやかして取ってあげるということをしてあげると良いと思います。皆さんもお風呂に入った後はいろんなものが柔らかくなってるでしょう。そういう状態にして取ってあげると良いんですが、この脱皮不全が頭の周りに起こってしまうことがあります。でそうすると目にも殻が残ってしまったりとかして、体だったらこうやって触らせてくれてムキムキしてあげればいいんですが、顔はね、やっぱりちょっと嫌がる子が多いんですね。こうやって力を入れるのも怖いですし、でそういう時にどうすればいいかっていうと、次の脱皮をそのまま待つということをすると良いと思います。はい、こちらこういう感じですね。この子は今どういう状態かというと、前回の脱皮で頭周りの脱皮に失敗してしまって脱皮不全になりました。でもそれを剥がそうとすると、目の周りを触らなきゃいけなかったり、口の周り、顔の周り、頭の周りを触らなければいけないのでストレスがかかってしまうかなと思い、次の脱皮で自分できれいに脱いでもらおうとしているところです。で体ももう次の脱皮に今備えている状態ですね。脱げば丁寧にやれば取れないことはないんですけど、こういう状態がたまにヘビを飼育していると起こりうるよという一つのサンプルになるかなと思ってちょっとこのまま待ってもらいました。この子はですね今、温度湿度が十分な環境にずっといつもより気をつけて飼育しているので、数日後にはきれいに全部脱いでくれると思います。普段の脱皮で目が白濁するよりも皮が一枚乗ってるので濁り具合もひときわというか、比較してみるとね、こっちはなんか透き通った濁りっていう感じですけど、こっちは皮がコンタクトレンズのように貼り付いているという状態です。でですね、ヘビをやりながらこうやって脱皮不全みたいないわゆるノーマルじゃない状態をお見せするのは、なかなかリスキーだと思うんですが、生き物を飼っている中でさまざまなトラブルが発生しうるということや、完璧なものを提供できるわけではないこと、恥ずかしながらうちでもですねこういうことが起こってしまうわけですね。でそういう時にどうやって対処していったらいいのか、何は危なくて何は待てばいいのかみたいなことっていうのも発信して情報共有をしていけたらいいなと思っています。何かトラブルがあった時とかにはお店の LINE とかコメントとかで聞いていただけたら飼育の相談にも乗っていきたいと思いますので、ぜひですね皆さんで一緒にボールパイソンの飼育についてご相談いただければと思います。今日はボールパイソンの脱皮不全についてお話をしました。当店の販売しているヘビ覗いてみたい方は概要欄にあるホームページからご覧ください。飼育やご購入についてご質問がある方は公式 LINE からお問い合わせをお待ちしています。